ひななんご帰宅？学校お疲れ。はいはい、ただいま。あ、ユキもいるんだ。ちなみに K はお風呂だよ。そっか。私もお母さんが出たら、へくちゅん？かわいいくしゃみだねえなな。うるさい。マイクに乗らないように頑張ってこらえようとしたの。